ようこそ骨圧鉄道チャンネルへ。東京の地下鉄は東京メトロと都営地下鉄が主に走らせており、現在は13路線が東京の地下を走っています。これらの13路線は原則として東京23区内で完結しています。はみ出たとしても千葉県にある都営新宿線の本八幡駅、埼玉県にある東京メトロ有楽町線、副都心線の和光市駅のように終点だけちょっとはみ出ているケースがほとんどです。しかし東京メトロ東西線は全長 30.8km の路線のうち 10km 弱という3分の1弱を占める比較的長い区間、東京23区を外れて千葉県内の地上を走行します。地上区間は23区内にまたがって 14km にも及び、都市内輸送を担うことの多い地下鉄という性質が一般的な中、東西線は異色の路線となっていることが特徴といえます。ところで、なぜ東西線はこんなにも長く千葉県内の地上区間を走行するのでしょうか。そこで今回の動画では、東西線がなぜ東京23区から大きく逸脱して千葉県内の地上区間を比較的長距離走るのかについてを紹介します。それでは本編へどうぞ。東京メトロ東西線の概要。東京メトロ東西線はその名の通り東京を東西に貫く路線で、中野・西船橋間の 30.8km を結ぶ路線となっています。途中高田馬場、飯田橋、九段下、大手町、日本橋、茅場町、門前仲町、東陽町、南砂町、葛西、浦安、行徳などを経由します。南砂町を出てすぐの箇所から西船橋までの東側で地上の高架線を走ることが特徴となっており、東陽町、西船橋間では快速運転も行われるなど、東京メトロの路線としては異色の存在となっています。1969年の全線開業時、この地上区間の一面には田畑が広がっており、郊外鉄道としての性格も東西線は兼ね備えているのです。しかしこの地上区間も開発が進んだ結果として、沿線在住の利用者が都心部へ通勤・通学などをする際に主要な路線として使われることも現在は多くなっています。このような路線環境を備える都合上、他の地下鉄と同じく都心部で都市内移動として使われながら、郊外と都心部を結ぶ通勤通学生活路線としても機能しています。そのような性格から地下鉄としては乗客の乗車距離が長く、かつては首都圏有数の混雑率でも知られており、混雑率ランキングワーストクラスの常連でもありました。最近でも2013年から2019年にかけて、木場・門前仲町間で 199% 以上という混雑率を叩き出していたほどです。地下鉄という性格上、路線や駅構内などの抜本的改良が難しく、比較的対策がしやすい車両側やダイヤの工夫、キャンペーンでの対策がメインとなっていました。扉幅が通常 1.3 メートル程度のところ 1.8 メートルもあるデブドアゲフンあかんワイドドア車両が走るのもその一環です。京阪電車、日比谷線、京王線などで走っていたご扉車や山手線、京浜東北線、総武線、横浜線、埼京線、東急田園都市線などで走っていた6扉車をはじめとして、多扉車などの混雑対策車両がほぼ全て消えた現在、東西線のワイドドア車がほぼ唯一の存在となっており、最近まで東西線の混雑が激しかったことを物語っています。そこからさらに少しでも混雑率を改善するため、南砂町駅など一部の駅では大規模な改良工事が行われているほどです。ただし現在は沿線住民の在宅業務比率が高まっており、以前ほどの混雑の高さは見せておりません。さてそんな東西線ですが、路線の両端で他路線と相互直通運転を実施しています。西船橋からは東洋高速鉄道線に乗り入れ東洋勝田台まで、中野からは JR 総武線各駅停車に乗り入れ三鷹まで直通します。西船橋からもごく一部が JR 総武線各駅停車に乗り入れて津田沼まで乗り入れる電車もありますが、津田沼まで行く東西線の電車はかなり数が限られており、平日の朝夕の時間帯限定となっています。なお
JR 総武線各駅停車になぜ今も乗り入れているのかは、こちらの動画を別途ご参照いただけますとより深く知ることができます。この動画のご視聴が終わった後、よろしければ概要欄からチェックしてみてください。東西線の長すぎる地上区間。ところで地下鉄というと多くの区間が地下を走る都市部の路線。日本人の方であれば多くはそのような認識を持つでしょう。実際東京の地下鉄では半蔵門線、南北線、都営浅草線、都営大江戸線などがそうであるように、全区間地下を走る地下鉄路線も多数存在しております。東京では東西線以外では都営三田線が長い地上区間を持ちますが、都営三田線の地上区間も全長 26.5km のうち 20% 弱である 5.1km しか地上区間を持ちません。また東京の地下鉄は多くが23区内で完結しており、その他の地域については郊外の施設、第三セクター、また東西線と千代田線に限って JR が受け持っており、直通運転という形態を多くの地下鉄で取ることによって首都圏の広域ネットワークの一役を担う形となっています。一方で東西線は全長 30.8km の距離のうち地上区間はその半分弱を占める 13.8km となっており、このうちの 8-9km 程度が千葉県内を走行します。東京23区内の都市輸送を支える東京の地下鉄は基本的に23区内で完結する路線となっています。東西線以外に23区外にはみ出す地下鉄としては、埼玉県にはみ出す有楽町線、副都心線と千葉県にはみ出す都営新宿線の2路線がありますが、有楽町線、副都心線は埼玉県和光市の和光市駅周辺のみ、都営新宿線は千葉県市川市の本八幡駅周辺のみです。その一方で東西線の千葉県区間は 10km 弱もあり、浦安市、市川市、船橋市にまたがって伸びているのです。東京23区内の都市輸送を支える東京の地下鉄、なおかつ地下区間が多くなる特性を持つ地下鉄であるにもかかわらず、このような路線特性は異質と言えるでしょう。ではなぜ東西線はこうも地上区間が多く、そしてなぜ千葉県にも比較的長い距離乗り入れるのでしょうか。東西線の長い千葉県区間の理由は、実はもともと東西線は西船橋まで行く路線ではありませんでした。まずは東西線の建設計画がどのように変遷していったのかを見ていきましょう。東西線の建設計画は最初の開業区間となる高田馬場九段下間が開業した1964年から40年弱遡った1925年、当時の東京市が計画した東京市営地下鉄計画へ遡ります。この東京市営地下鉄計画では6路線の計画が示され、池袋、須崎間を早稲田、飯田町、一橋、東京駅、永代橋などを結ぶ第5号線の計画がそれに当たりました。その後この路線免許は帝都高速度交通営団へ譲渡、そのまま建設ができないまま第二次世界大戦を経て、終戦後の1946年に戦災からの復興計画案で5路線が示されます。この時示された都市計画第5号線が原型となる路線で、この時は中野と東陽町の間を高田馬場、富坂町、水道橋、神保町、東京駅、日本橋、茅場町などを経由する路線として示されていました。後に1957年の都市交通審議会答申第1号において、中野と東陽町の間を高田馬場、戸塚町、飯田橋、大手町、日本橋、茅場町、門前仲町などを経由する路線へと改定されています。この時出された上記の路線は都市計画第5号線の本線として、このほか大手町から分岐する分岐線の計画も出されていましたが、分岐線については6号線という形で計画が分離され、都営三田線として現在に至っている路線となります。ただし1962年の都市交通審議会答申第6号では、上述の分岐線を6号線という形で分離すると同時に、東陽町から船橋方面へ路線を伸ばすことが初めて示されたのです。このルートは引き続き検討するとされていましたが、後の1964年に浦安、
行徳などを経由すると示され、最終的に1969年までに全線が開業することとなりました。ところで都市計画上では、もともと東陽町までのはずだった東西線。東陽町から先の区間は後から追加されたものであり、当初構想されていた区間にはなかったことが、ここまでの編成を見ていただくとわかるかと思います。ところで、なぜ東西線は後から千葉県にも突入することになったのでしょうか。東西線が千葉県内を長距離走ることになった理由ですが、これには日本の高度経済成長が大きく関係しています。第二次世界大戦後の日本は敗北と連合国軍の占領下に置かれ、経済活動は荒廃していた上に混乱もしており、食糧危機にも陥るほど経済状況は悪化していました。しかしその後朝鮮戦争が勃発した影響によって、在朝鮮アメリカ軍や在日アメリカ軍から日本へ向けて、軍事を中心に大量の物資やサービスの発注が行われました。そこから復興特需やインフラの再整備に内需転換などが続き、1951年9月8日のサンフランシスコ平和条約にて、日本は連合国軍の占領下から脱して国家としての主権を獲得。1953年後半頃には戦前の最高水準を上回る経済水準となり、以降も1973年10月に発生した第一次オイルショックまで年 10% ほどの経済成長を続けてきたのです。そんな高度経済成長期には集団就職列車の運行に代表されるよう、地方農村部から東京圏への人口大移動が起こっており、それに伴って都市部の人口が過密状態となりました。もちろん通勤時間帯に電車を利用する乗客も増えており、1963年の段階で総武本線の最混雑率は 315% を記録し、もはや通勤地獄と称されるものになっていたのです。一方で当時千葉方面から東京都心部へ向かう機関車牽引の客車列車ではない電車を用いた列車は、現在の総武線各駅停車と京成電車だけというありさまでした。ちなみに京成電車も当時は混雑率が 200% を超えており、東西線が西船橋まで延伸する前年の1968年のデータでは、総武線各駅停車が 307% で京成電車が 210% でした。いかに千葉方面の鉄道が脆弱だったかがわかるのではと思います。そこで特に混雑の激しい総武線のバイパスを果たすべく、東西線は東陽町から先千葉県にも突入をして、西船橋まで乗り入れることになったというわけです。東西線は1964年12月23日に高田馬場、九段下間が開業した後、1966年3月16日に中野、高田馬場間と九段下、竹橋間が開業。1966年10月に竹橋、大手町間が開業した後、1967年9月に大手町、東陽町間が開業しており、本来であればここで東西線の建設は終了なはずでした。しかし1967年12月21日に新東京国際空港の建設に伴う関連した事業の一環で1971年までに西船橋まで延長することに決定。東陽町、西船橋間は1969年3月29日に開業し、ここで現在の東西線の基本形が完成したこととなったのでした。西船橋まで東西線が延伸開業した後、それまで総武線や京成電車を利用していた乗客の一部が東西線へ流入するようになってきました。そのおかげで1968年に 307% の混雑率を記録していた総武線各駅停車の混雑率は1969年に 255% へ軽減しました。京成電車も当時最混雑区間とされていた新三河島、日暮里間にて1968年に 210% の混雑率を記録していたのですが、1969年3月に東西線が全線開業した上に、同年12月に千代田線北千住、大手町間の開業により、1970年の混雑率データは 177% まで下がっています。
なお貧弱だった千葉方面の路線についてですが、以降は増強が進むこととなります。国鉄が展開していた通勤後方面作戦の一環として、1972年には総武線錦糸町津田沼間の複々線化完成に伴い、東京方面へ行く総武快速線の運転を開始しています。さらにこの複々線区間は1981年に千葉まで延長され、1989年には都営新宿線、1990年には京葉線の全通も果たしています。また1970年代に入ると東西線の地上区間を中心とした沿線で、千葉県内においても宅地開発が進むようになっていき、これは1981年に浦安町が浦安市になるほどでした。他の千葉方面へ向かう路線の沿線でも急速な宅地開発が進み、結果としては総武線各駅停車だけでなく、そのバイパスとして作られた東西線、総武快速線、京葉線ともども港も倒れで混雑が激しい路線となってしまったのが現実です。なお都営新宿線も順調に混雑が激しくなっている一方、京成電車は特に総武快速線に利用者を奪われる形で遠回りなのもあり、千葉方面の路線にしては比較的通勤時間帯の混雑率が低い状態が現在も続いているのが現実となっています。ちなみにこの後勝田台まで延伸する計画があったのですが、建設に向けた手続きを取る際に競合関係となる京成が難色を示し、また当時の営団地下鉄側も帝都高速度交通営団法第1条営団地下鉄派東京都の区の損する区域またその付近における交通機関にのっとり、営団地下鉄の担当区域を大きく逸脱してしまう意見もあり、京成の暗黒時代突入や成田空港開港遅れなどもあり、この計画は一時的に凍結されてしまいました。結局は営団地下鉄ではなく第三セクターが運営することになり、千葉県や船橋市、八千代市などの沿線自治体や営団地下鉄、京成電鉄などが主に出資した第三セクター、東洋高速鉄道の東洋高速線として1996年に開業しています。なぜ東西線に地上区間がたくさんある？ところで千葉県内区間の東西線に触れる以上、東西線の地上区間についても触れなくてはなりません。東西線の地上区間は地下鉄にしてはかなり長く、その距離は 13.8km にも及ぶと先ほどまでの中で説明しました。ではなぜ東西線の地上区間は地下ではなく地上に建設されたのでしょうか。それは当時葛西や浦安などといった沿線の地域は田畑であり、建設コストのかかる地下に建設するメリットがなかったからです。東西線沿線の地上区間は今でこそ発展しましたが、開業当時は田畑が広がりほぼ何もない沿線環境でした。なので地上に建設したわけなのですが、念のため将来市街地化が進むかもしれないと目論んで、地上とはいえど完全な地べたではなく高架線上に作られています。高架線上に建設する方が地べたよりもコストはかかりますが、地下に建設するよりはかなり安価に抑えられます。それでも地下に建設する際の金額を60億円程度とした場合、高架線の場合は20億円程度に抑えられるようで、高架の方が建設コストを削減できることがわかります。ちなみに当時から地べたを走る鉄道の高架化要望が増えており、また高架ではなく地下化する場合もあるのですが、いずれにせよその工事は大方難航しているのが現実です。東西線の地上区間も結果として市街地化が進み、混雑率はワーストクラスまで利用者が増える結果となり、地上区間では西葛西、南行徳、妙典の3駅を新たに追加しています。そういう予測ができたということについては、田畑の中で地べたではなく高架とした大きな理由と言えるでしょう。いかがだったでしょうか。今回の動画をご覧いただいたことによって、なぜ東西線は東京の地下鉄なのにもかかわらず、比較的長い距離の千葉県内を走るかについて、混雑が激しい総武線のバイパスを担わすために、千葉県内区間が長くなっていること、
1960年代の総武線は混雑率が 300% 程度にも及び、国鉄の通勤後方面作戦における総武快速線の整備と合わせて東西線も総武線のバイパスとして建設されていること。もともと東西線は中野と東洋町を結ぶ23区内で完結する路線で計画されており、23区をはみ出して千葉県内区間へと突入する東洋町西船橋間については後から建設する計画へ追加されたこと。千葉県内区間を中心に地上区間が多い理由は、田畑が広がって未開発となっている沿線が多かったことであり、建設コストを削減するために地下に建設せず地上へ建設されたことなどについて知ることができたのではないかと思います。この動画が参考になったと思った方は、ぜひ評価ボタン、コメントをお願いします。またコツアズ鉄道チャンネルでは、鉄道など交通に関する様々な疑問や気になる事柄などを動画にして解説形式でまとめています。チャンネル登録をしていただくと最新の動画がいち早くご覧できますので、ぜひよろしくお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。